最近親父さ、一回風呂入るとなかなか出てこないんだけど、長い時2時間ぐらい出てこねえよ。知らねえよ。なんかやってんじゃないの？一時全然入んない時あってさ、まあそれに比べりゃ入るからまだいいけど、前はどんなに長くても30分ぐらいで出てきてたけどさ、最近1時間は絶対出てこないの。遊んでんのかな？いやー、当たったよ。当たったよ。えわかんない。いやー、なんかちっちゃいけどマブかな。でも船系。何？嘘。ヘラっぽいよ。ぽいの。マブ。ぽいの。よいしょ。ようやく。
ああいやヘラ寄りのマブいや村中これ判定村中の判定いやなんか鱗の感じがマブっぽいないやーもう目がもうマブ。えもう目がマブ。どうなってんだこれ目がマブヘラ寄りのマブだね。マブ寄りのヘラじゃんああ目がマブだなもう目がマブだね。ヘラ寄りのマブ。さっきのマブよりのマまあサイズアップってことでブ。なんでやっぱりそっちの長さじゃないとダメなの？え